了解。よいしょ。お。ちっちゃいポイントで出たね。わあ。こんな水たまりで。泳いでるの見えたから。綺麗。海は主役です。ありがとうございました。元の位置にお借りください。そんなことないよ。みんな好きでしょ、水たまり。すごい谷。小さめだよね。あれが滝？10メートルか20メートルどっちかね。すごいじゃん。行ってみようか。すごい高さだな。お埼玉ってはーい、残念だね。撤収。あ、ててててて。転んでもただでは起きぬ。おお、本当だ。このぐらいしかね。あー、いい匂い。これだけかい。3人分のでも生えてるんだね。天ぷらにしよう。本当に雨降りそう。上りが急すぎてぜいぜいだもん。やっぱりこう上にフラフラよ。魚いないよね。そうなのかね。ポイントちっちゃいし。ポイントはちっちゃい。行くんですか？現場だ。幻じゃないだろうか。疲れたよ、ただいま。それだ。こっちー。こっち。楽しかったね。疲れたよ、楽しかったよ。うまい。よし。どうも開店です。乾杯だ。おいしい。お疲れ様です。ありがとうございました。ありがとうございました。
間違いないね。いい。うまいね。うまい。まだまだあれだけ水飲んだのに体が水分を求めてる。いい顔するね。めちゃくちゃうまいよ。うまいよね。甘い。甘いよね。甘い。もはやなんだかわからない。揚げたてすぎるし。ちは。熱くない？うまっ。でも足打ち食った方が絶対いい。これはもう余してるから。余ってる場合がない。ないじゃない。止まらないねこれ。あー、うわうわうわ。めちゃくちゃよね。そう、そう、めってもちもちなの。さざみは。うまい。うまい。春だね。バカだよ。バカだね。なんでやるか知ってる？なんでやるんですか？香りが出るの。おお。さすがですね。今日はさらにおまけがつくんです。なんすか？何何？お家の鰹節削り器で。わざわざ削ったカツオを持っていらした。あららららら、これうちの猫が騒ぐのよね。ポン酢です。いいですか？うわー、美味しそう。うまいに決まってんじゃん。あー、そうだよね。知ってる、うまいのこれ。味噌美味しいもんね。 YouTuber 知っとんだっけ？あれ、きゅうりでもう一品。ほや。もはやキュウリが見えない。寒いよ。いや、すぐ寝るよ、そう言って。いや、俺眠くなったから起きるまでが一瞬だから。あ、眠いか。確かに今日元気だな。出てくんだけど。足の甲と足の裏ですよ。本当に？本当だよ。乾き早っ。早いよ。何これ？ベトベトしないがいいよね。乾き早いけど臭っ。だから書かなきゃいいじゃん。もう二度塗りした方がいい。二度塗り。あ、これでファンになっちゃうよ。マジで。本当に？マジでファンになる。確かにみんな金柑いいって言ってんだよ。そうなんだ。源粒子は。へえ。たっぷりこのね、ここが疲れんだよ。冷たいよー。うるさい。
ンパカパーンオープン。なんだかよくわかんない。うまっ。うまっ。うまっ。うん。目が前の日に目をつけてくれてパパがやってくれるんだけどないから来ました。それとしては全然いいでしょう。このぐらいが好きなんだよ。フルーティーなの。ああ、へえ。香りが甘みがあるんだよ。ちょっと粗挽きでもいい。不思議だよね。帰ろう。ちょっと見てきてよ。いっぱいいるかもよ。パラダイスかもよ。譲るよ。あそこにほら、多分たまりがあって、俺もそう思う。めっちゃうじゃうじゃいるって。ね夢だね。金柑の効果はどう？でもね、押してみると筋肉痛は少し楽になる。なんで興味あるのか。いやー、これすごいじゃん。粒揃いですね。ちょっと高い。めっちゃ甘いこれ。熟してる。